今作の、カジノをテーマにした、コース3曲あるんですけれども、そこは電子音をくっきりはっきり入れたくて、で彼女の持ち味というか、なんて言ったらいい、チップチューン、そうですね、私もともとチップチューンっていうジャンルを主軸に曲を作ったり活動してるので、なんかやっぱりそういうちょっとレトロっぽい感じのサウンド、ゲームサウンドを使ってなんかちょっとメロディーを、うん、今回のねこの曲はソニックヒーローズっていう、以前リリースされていたタイトルの曲をアレンジしたものだったんですけれども、彼女の持ち味をがっつり活かしてもらおうと思って、まずはそのセッションファイルを彼女に渡して、これをどういじってもらえるかなっていうところで返してもらったんだよね。はい、そうです。なんか結構やっぱりレーシングゲームっていうことで、より疾走感のあるというか、アップテンポな感じを目指してちょっと作ってみました。でそれに対して僕はギターを入れてまた返したんだけど、それを結構 いじってくれたよね。はい、そうです。結構やっぱりギターのサウンドっていうのがやっぱりソニックゲームシリーズですごく前に前面に出ているっていう感じで思ってたので、そこのギターの良さを生かしつつ、なんかこっち私でちょっとこういじいじしてなんかいい感じにしてみました。はい、それがね、なんかね、僕としてはすごい新鮮だったの。っていうのも、やっぱりギターを弾く人だと普通にこうギター弾いてそれで終わりっていうかなんだけど、それを素材として扱ってくれて、でいろいろ手を変え品を変えっていうか、いろいろいじってく くれたから、はい、そうですね、そこがアグレッシブになってよかったと思います。ソニック のシリーズはやっぱり瀬上さんとかのギターがかなり前に立ってる印象があったので、そこをあまりこうなんか壊さないように生かしつつなんかちょっと壊してくれていいのになんかやっぱり聞きたいファンの皆さんとかもいらっしゃると思うので、聞かせるとこは聞かせつつ、ここはちょっといじれそうだなとか崩しても問題なさそうだなっていうところだけちょっとこう自分なりにアレンジしてみたりとか、ちょっと試行錯誤してみました。でもいい感じで、だからお互いのこうなんかいいところが出たっていうふうに思ってますけど、どうですか？あ、そうですね、やっぱり個性と個性のぶつかり合いというか、はい、なんかそれでちょうどよく仕上がっていると思います。そんな感じで純瀬の上とトリエナのチームでしたっていう感じです。